皆さんこんにちは、岡地町です。岡チャンネルナンバー2、始まりました。昨日ね、初めてチャンネルを開設して一夜明けてありがとうございます。登録者数が300人を超えました。ほとんどがなんか、まあ友達とかかなり身近な人なのかなとか思いつつも、でもまあ大きな一歩を踏み出せたなと思っています。でこれからまあこの岡チャンネル、岡チャンネルとは言ってますが、この詩の朗読の、動画配信を、まあ、より広めていけたらいいなと思っています。なんか動画を始めたきっかけの一つに、その前にその品川駅を歩いていて、そう、まあ、東京に住んでかれこれ結構経つんですけど、で品川新幹線に乗る機会も多くて、そう行って、で、まあ、その時もずっと詩のことを考えていて、でなんかそのすれ違う、多くのすれ違う人たちと、やっぱその詩っていうのはどこかでこうつながっている感覚っていうのがあるんだけれど、でも実際には知らないし、その詩というものでそのつながる機会みたいなものもなかなかやられないなと思った時に、そうやっぱりこのインターネットを使った配信とかアクセスっていうのは、その可能性をただ開くという意味でもなんか有意義なのかなというふうに思ったりしました。まあ、ちょっとねこればかりはやってみなきゃわからないことがたくさんあって、霞をというか雲をつかむような感じなんですけど、まあ、自分自身の詩の活動、詩にいいフィードバックがあると信じて詩はし続けたいと思います。まだしてない人はチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。昨日、1日かけてこの環境を整えました。でサムネイルっていう言葉も初めて聞いたし、その基本的にはね、その細かく編集したりとかするようなスタンスではやらないつもりなんですけど、そうあまりにも無知だった自分自身がその動画を作ってみて、そうまずやっぱり思ったのは、その数多いるその YouTuber の人たちがすごいなっていうことを、なんか感覚的に、まあみんないろんなスタンスでやってるとは思うんだけれど、まずそのことを結構痛感して、今までただ見るだけだったものがいざ自分がこうやってみると、まあ、感じるものはこんなにも違うんだなという月並みな気持ちになりました。で夜、一人になり、近所の銭湯に行って、まあ趣味がサウナなんでサウナに入ってたんですけど、その時になんか一日のいろんな普段使わなかった感覚をリリースして、書いた詩です。港、これまで書き損じた言葉がまとめて一つの光となって、薄暗い夜の向こうに灯る。救急車のサイレンに目を細め、おもむろに君は立ち上がる。すすで汚れたウッドデッキ、年齢を尋ねられれば力なく微笑んだだろう。小さな船に手ぶらで乗り込めば、そこからは何だって見通すことができた。言い争っているようで表情を気にしている。頼りない貝でもないよりはマシさ。今はの際に君は悟るだろう。あれは君自身の鼻歌だったという詩です。2015年10月の昨日3日かな、これ原詩。サウナの中で書くとどうしてもこう髪がクタクタになってしまうんですが、このローソンで売ってる国用のリングノートは結構携帯がしやすくて柔らかいので、これに結構最近詩を書き溜めたりしています。それでは多分また明日もアップするんで、明日会いましょう。では。